透き通る海のようなブルーの花火をはじめ、ここ熱海を象徴する温泉マークをかたどった花火が打ち上がります。冬の夜空を風のように駆け抜ける超体感型花火スペクタクルショー、シャッターチャンスをお見逃しなく。と過ごす素敵な一日になりますように。ここ熱海から皆様へハッピーのお裾分けです。ロマンティックにきらめき合う花火をどうぞお楽しみください。想像力豊か。
する熱海名物大空中ダイヤ柄です。押し寄せる怒涛の興奮、劇的に広がる作品のパノラマ、そしてダイナミックな感動とともに想像をはるかに超えるクライマックスへ。そんなこと言われたら最高のグランドフィナーレにご期待ください。